の喋り方もう一回やって。やっほーん。あーねえ同じじゃん、もう一回やってって言ってもう一回同じ喋り方でやってどうする。すいませんね、面白い。違うよ。やっほー、おはようございます。おはようございます。今日はちょっと旅行準備開始ということで、 Amazon で充電器を頼んだり、 SIM カードはまあちょっと前に買ってたんだけど、いろいろ買ってちょっとピックアップしたものを買いに行ったりするんだけど、ミヒのね、SHEIN で買ったちょこっとだけなんだけど購入品が届いたので紹介します。可愛くない？これなんかポンポンの毛糸のお花がついてんだけど、めっちゃ可愛いと思ってこれは速攻カートに入れました。そしてミヒさん、めっちゃ短パン、こういうショートパンツが好きで、これね、あのスカートみたいに見えるけど中はショートパンツになってるもので、でさ、なんかこれ懐かしいなと思ったんだけど、シーンもさ、こう中でさゴムで調節できるの、キッズのやつ。これいつもついてたのかな。私がついてないよ。ついてないよね。確認した時はいつもなかったと思うんだけど、こんな感じの、なんか使えそうでしょ。これからの時期にも使えそうだなと思って。あとはミヒいつも使ってるピンクのバッグがシーンのやつなんだけど、それが壊れちゃったので、これチャックが取れちゃったんだよね。今回は黄色と水色を買ってみました。これちょっとここが痛いかもね。まあ T シャツとか今後あの長袖になったら大丈夫だ。こっちにしよう今日は。あとはミヒのヘアアクセサリー。あ、ピントが合わない。可愛くない？これめっちゃ安かった。200いくらでめっちゃ入ってる。今つける。うん。こういうとこにつけるのかな。どう？変。なんかみあのかけれない耳に。あ、耳にかけたい。こんな感じでなんかポンポンポンってつけたら可愛いかなと思って買ってみました。ちょっと横向いてみて。でも難しいねこれ。中に入り込んじゃうかな。可愛い。オッケー。じゃあ買い物に行きます。レディゴー。ごめん捨てて。とりあえず必要なものを買って帰ってきました。ちょっと髪の毛さボサボサすぎるから帽子かぶったままなんだけど、ちょっと買ってきたもの。なんかおかしくない？口ないの。まずユニクロで買ったタックワイドパンツ、これ S サイズ真っ黒のやつを買ってきました。この前のね、シーンの購入品で紹介した黒のベストがあるんだけど、それと合わせて、でも真っ黒のコーデだからちょっと持っていくか迷ってるんだけど、でも今後もね使えそうだなと思って、ちょっとね分厚いやつしか持ってなかったの、こういうパンツ、綺麗めパンツだからちょっと薄めでもないんだけど、まあ年中使えそうな感じだったので買ってきました。しかも3990円が今日は2990円になってて、めっちゃラッキーと思って超安かった。あとはね、ミヒのネックピロー、ダイソーで400円だった。なんかね、めっちゃもちもちでね、気持ちいいんだよね。うん。これが可愛くて買ったのと、私は無印のやつ持ってるから、ミヒのを買って、なんかミヒのやつね、膨らますやつしか持ってなかったんだよね。うん。だから、ちょっと、フライト若干長めなので。あとなんかお揃いの、なんだっけ、アイマスク。アイマスクだ。ミヒの、こういう分けるトラベル収納ケースか。持ってなかったので100均で150円と100円で買ってきたのと、あとはこれこれ、ひったくりすりとかが怖いので、あの iPhone の紐を、これはすりこで買ってきました。妹のも一緒に3つ買ってきて、あとは私の大好きなピニオンのクース味噌、マジでこれ大好きなんで買ってきたのと、あとねこれセリアで買ったステンレスのハンガー、パンツ類とかかけるときにさ折ってこう畳んでかけるとちょっと後になるのが嫌なので、後になりやすいやつをちょっとかける用で買ってみたのと、あとはこのキャンメイクのムニュットハイライター、これめっちゃ可愛いじゃん。前からねテスターで試してて可愛いなと思ったやつ、ミヒが使いたいみたいで買ったのと、私はイントゥーユーを買ってみました。ねEM10 番っていう色、多分私に絶対似合いそうな色だったので。ママどう？かわいいじゃん、いい感じ。あれでそう、あれセットで欲しかったらしくて買った。私はホットアイマスク持ってく、こんな感じ。かわいい、ちょっと紫っぽい色、めっちゃかわいいの。
好きそうだよね。いつもつけてるなんかカイリーのやつにめっちゃ似てる。あとはなんかミヒが手芸じゃなくて家庭科で使う、これセリアだよ、可愛すぎない？しんちゃんのワッペンとかを買ってきました。そんなもんかな、買ってきたのは。とりあえずね、今回はこの紐が絶対欲しかったのと、あとスラックスが欲しかったんだよね。このユニクロのパンツが買えたので満足です。こんな感じでちょっとパッキングをね始めていきたいんだけど、あとね何曜日に出発だっけ？水曜日。水曜日でしょ？今日が土曜日、土日月火水、まだあと5日間あるんですけど、私さパッキングとかなかなかちょっと早めに始めないとめっちゃねなんか心配性なの、そういうところだけ。なんかめっちゃ忘れ物とかするから、もう数日前からちゃんと全部やっちゃいたいタイプ。なんか前日にやるとかいう人もほんとすごい尊敬する。マジで B は無理前日じゃないもんね、やんの。マジで私にはできない、絶対。まあ、ミヒのもあるしね、ミヒ前日とかに全然できるわ、やんないくせに全部やらせるじゃんパッキングを始めました。ミヒの洋服、このダイソーでさっき買った150円の大きい方のサイズのやつでぴったり、ちょっと多めに5日分ぐらいかな持ってるのと、バッグとかこっちは下着とか水着とか入れてたりします。これ私の下着とか。目元のメイクだけちょっと濃いめだからコットンに染み込ませて持ってく。3泊だけどね、夜中までいるから4日分持ってこっかな一応。よし、オッケー。あとはこの前サンプルでもらったシンピュルテのクレンジング、洗顔はパパウォッシュフリー持ってこっかな。これ蓋も閉まるし、これね定期便でもうね案件で前紹介したんだけど頼んでる定期便自分で。であとスキンケアはこれ最近使ってるオールインワン、これボディにも使えるからボディと体用にもこれだけ持ってく。パックはちょっと何枚かだけ持ってこっかな。そんな感じで、でヘアケアはオラプレックスの6番と最近この7番を使ってるのでもうこれは入れちゃう。じゃあアマゾンで買ったモバイルバッテリー、今日買ったのに届いてよ、素晴らしい。アマゾンプライム結構薄めでそんなに重くもなくて、で2万なんちゃらっていうやつだからね、めっちゃ5回分ぐらいは充電できるんじゃないかなと思うんだけど、 LCC でさ充電できないから。でコスメとあとメイクブラシ、これは洗わなきゃいけなくてどんどん準備が進んでます。まだスーツケースには入れてないんだけど、じゃーん、だいぶこんな感じでまとまってきた。てかさ追加料金でさ2つてか、やだなこの格好、スーツケース持っていけるようにしたんだけどプラス1万ずつぐらいかかって、まあ、2万ぐらいかかってるんだけど、そんないらなかったかも、全然ちっちゃくまとまってるわ。これは機内持ち込み用とかもあるし、こんな感じでまた綺麗に入れて撮ろうかな動画は。皆さんおはようございます。おはようございます。今日はろくろをね前回1ヶ月前ぐらいにやって、それのね色付けをやりにちょっと駒沢の方に来ていて、もうこの辺さ一通ばっかでちょっと怖いんだけど、やっとたどり着いていつも止める駐車場が最後1台だったのかな、ちょっとね休めに止めれる駐車場があるのでそこに止めて、で雪うさぎがね近くにあるの、かき氷食べたくて、かき氷いつもね1時間半並びぐらいだからちょっとね間に合うか分かんないんだけど、見てみて食べれそうだったら食べようかなと思います。ってことで今日はろくろの様子をお届けしたいと思います。やばい、めっちゃ並んでるわ。かわいい、昨日買ったキャンメイクのキラキラ、めっちゃキラキラしてるよ。いただきます。いただきます。やば、めっちゃうまそう、マジで。うん、やば、このクリームやばい、中にクリーム入ってる。昼ご飯抜きな甲斐があるわこれ、うん、ちょっと車がいて聞こえづらいかもしれないんだけど、めっちゃ美味しくて、でもでかすぎてちょっと最後寒くて寒くてしょうがなかったんだけど完食したねしっかり完食して、で今、スタジオチルコロっていう駒沢店のろくろの場所に来て友達待ってるところで、今ちょうどいい、寒かったからめっちゃちょうどいい。今日色付けできるね、やっと。動画撮れるかな、撮れるといいんだけど、ね、かわいい。でミニの方がうまいね、なんかちゃんと下がある。これめっちゃかわいくない？
かわいい。これ水色系じゃない？かわいくないこれ。いや、あんじゃこれだよ。うん、え、焦がしそう。なんか見えない。あ、見えた。これ可愛いね。ね。すごい別の形。本当に別あ、そうなんだ。今日なくなっちゃった。マジでこれ可愛い、ミヒの形。1秒だけだってめ。落としそう。大丈夫そう？全部つけないでよ。いけるいける。ここら辺はいいです。これはもう開いてるのでちょっと待ってください。おお、可愛いじゃん。これが垂れてくるんだ。いくよ。ちょっと後ろつっちゃう。これが最後どうなるか、1ヶ月後だね。またみんなまだちょっとわかんないね。はい、乾杯。イエーイ。リビングの照明やっと決めて届きました。こんな感じ、明るい。あ、ちょっとモヤモヤってしちゃうんだけど、なんかね、カラーとかもちょっと温かみのある色だったり、ちょっとね、なんていうの、白っぽいこういう光だったりっていう切り替えができる照明なんだけど、これ楽天で買ったの。黒にしました。可愛くない？黒ゴールド。そして荷物も詰めました。じゃあ、まだ完璧ではないんだけど、コーデとか考えてた時に、やっぱこれをね、普段から持ち歩くなんかワンピースとかに合わないじゃん。だからイーストパックこの前買ったやつも持ってくんだけど、メインで旅行中に使うのはこっちのいつものバイファーのやつ。もうこれボロボロなんだけど、これを持ってったり、あとはキャップとかもあれから追加したり、私は YouTube の撮影もしたいんで、これ三脚とか入れてたり、あとフライトでちょっと寝たいので、こうちょっとダルギーっぽいのを着て、で帰りも着て帰ってこようかなって思ってたり、あとはこの前見せたようにもう洋服だったり、もうね、片面だけで収まったので、もう片面はね、お土産を入れて帰ってこれそうで、ミヒも片面で収まったので、なんかお菓子とか美味しそうなのあったら買ってきたり、お菓子とかあるのかな、いい感じの。とりあえずリアルタイムでね、あのインスタの方でストーリーにどんどん上げていくと思うので、ぜひインスタのフォローもお願いします。でミヒとね、今妹がお買い物に行ってて、ミヒいないんだけど、昨日は六郎してきて、その後ご飯食べ行って、今ちょっと編集をしてて、でパッキングをしてるなうっていう感じです。でミヒがね、これ今メイクブラシとかを洗ってくれて、ここに干してるので、メイクブラシとかも厳選して持ってったり、コスメももう入れて、でも明日ね、美容院に行くのよ。明日美容院なので、美容院行ってやっと髪の毛切って、プリンも直してこれそうなので、そんな感じで、この動画が出るのが多分火曜日だと思うんだけど、火曜日、水曜日から旅行行って日曜日に帰ってくるので、その間ね、インスタでたくさん更新して、で帰ってきてから編集して載せるので、ちょっと次の動画がだいぶ多分1週間ぐらい空いちゃうかなと思うんだけど、その間ぜひね、あの今までの動画とか見て待っててもらえたら嬉しいです。あとインスタをたくさん見てください。インスタにたくさん載せるねっていう感じでね、あとはなんだろうな、もうそんなにね、持ってくものってなくて、あの私の無印のやつ、これがあったところで私は飛行機の中では寝れないんだけどね。あとはホットアイマスクとか、あともう絶対に必要なSIM、 Wi-Fi とかだとさ、重かったり充電が切れたりしたら困るじゃん。だからもうSIMカードを買って、あとはなんだろう、それぐらい
になります。あ、サングラス持ってったりしたいんだよね。サングラスも持ってないし、あと、まあ、カメラ類とかはまだ持ってないんだけど、そんな感じでとりあえずパッキングはできました。この前のシーン購入品で紹介したあの赤い花柄のパジャマ、あれめっちゃ可愛くてその国にもぴったりなのでちょっと持ってこうかなと思って。ちなみにね、ネイルもね一応ちょっと意識してるんだ。これがね大ヒントになってると思うんだけど、そんな感じで行ってまいります。ミヒとマオが帰ってきました。ミヒがくれたから貼る。マオもパッキング中。ミヒの素材これ絶対無理だわ本当に、どんまい。ここでいいかな。かわいいルフィとマイミーちゃん。キモい、キモい。悲しい。おはようございます。 Vlog 4日目かな。ちょこちょこ撮ってもう4日目になってしまうんですけど、今日はこれからこの伸びきった髪の毛をやっと切ってきます。ちょっとね、本当は伸ばしたい気持ちもあるんだけど、そろそろねちょっと短いのいいかなって思い始めてきたけど、この短いのに慣れるとさ、長くする気になれないね。このなんだろうねあと伸ばす過程がめっちゃ難しくない？短くしちゃうと。あと前髪作ろうかとか金髪にしたいかとかいろいろ迷うんだけど、でも金髪にする枠を取ってないんだよね。普通のカラーカットトリートメントでさ予約しちゃってるから、金髪にするってなるとさ全然倍ぐらいの時間かかるじゃん。急に金髪にしたい欲が数日前から出てきて、ずっとね金髪にしたいけど、でも絶対しないと思ってたの。髪の毛痛むし、めんどくさいし、お金かかるし、絶対毎月1ぐらいで行かなきゃいけないじゃん。それがめんどくさいから嫌だったんだけど、めっちゃやりたくなってきちゃった。今日はまだね午前中なんだけど、午後ミヒが帰ってきてから、ミヒね今ミヒ今日学校終わるの早いので、帰ってきたら一緒にミヒは宿題をやって、私は美容院行くっていう感じで一緒に行くと思います。で美容院の仕上がりだけこう撮ってこの動画を締めようかなと思うんだけど、もう明日から旅行に行ってくるので、ぜひこの動画で何回も言ってるかもしれないけど、インスタのストーリーの方でねリアルタイムで載せていこうと思ってるので、そこでもう国をまず公表して、で動画が出るっていう感じになってると思います。ちょっと YouTube の更新が1週間ぐらい多分空いちゃうのが申し訳ないんだけど、その後もう出せるだけボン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 って一気に旅行編出していこうと思ってるので、それを楽しみにしててください。なんか髪の毛が落ちてきてて、なんか背中がさっきから気持ち悪いんだけど、そんな感じで明日早いので、多分起きなきゃいけないのめっちゃ早いから、今日は早く寝るっていう感じで美容院行くだけの日なので、特に動画にすることないんだけど、後で髪の毛の仕上がりだけ見せたいと思います。ってことで行ってきます。あと銀行で金を下ろしてこなきゃ。全然現金ないんだよね私。いつも現金なくてさ、もうカード生活、もう日本だとさ本当現金いらないじゃん。だからさ、いくら下ろしてこようかも迷うな。ヤッホー、帰ってきました。じゃーん、見えるかな。ちょっとねこの赤い電気で見ると見えづらいかもしれないけど、結局ちょっと時間を枠を作ってくれて、あのねハイライト、金髪のハイライトを入れてきました。ちょっと分かりづらいかな、めっちゃ可愛いので。結局長さはちょっと切った感じでやってきました。またね次の旅 Vlog からもうちょっと自然光とかに当たって見やすいかなと思うんですが、そんな感じで今回の Vlog は4日間のタオル4日間の Vlog でした。最後に水をぶちまけたんですけど、この動画をすぐ編集して今日載せるので、でご飯もちょっといろいろやったり、洗濯物ももう暗いのに出しっぱなしだったり、ちょっといろいろやんなきゃいけないことがあるので、今回はここら辺で失礼します。じゃあ次の動画からは、旅行編になるのでお楽しみに。バイバーイ。